非常に暑い中での18節になりました。2022明治安田生命 J1 リーグ第18節、横浜 F マリノス柏レイソル注目の上位対決です。基本的にはこの 4-2-1-3 というシステムをベースにしています。まあ、しかしながらサイドバックはいろんなところに顔を出して攻撃に参加してきます。まあ、攻撃に特徴があるチームです、 F マリノス。まあ、柏は中盤の下がり目を2枚にすることも今シーズン何試合かありましたが、基本は戸田さん、アンカーを置くやり方が多いですよね。はい、はい、で今日はこの今季初先発の三原であるということです。反転を狙ってマテウス・サビオ、ドリブルで行きます。剥がした、深いところまで来ます。手前入れか、速い球入れてきました。こぼれ球狙ったか、わずかに右、最後は三原ですね。はい、はい、マテウス・サビオの個人技。松原は横にボールを入れます。岩田も横、長戸が外に出てきたんで入ってきました。エウベル右足で打ってきた、決定機、際どいチャンスでした、エクマリノス。まあ、非常にあの攻撃のレベルは高かったし、ちょっとベースはついていけなかったですね。はい、西村も寄ってきましたが後ろからやり直します。差し込んだ、水沼が流し入れます。落としてきました、西村打ってきた、決まった、上位対決、先手を取ったのは首位 F マリノス、中央割って最後西村です。まあ、打ったからだから水沼のところに、はい、どんどんあの綺麗な速い縦パスが入って、まあ、ある意味相手が待ち構えているところにこう挑んでいく形にはなりますけど、まあ、レッソンの選手もよく対応したなと思うんですが、やっぱシュートを打ったからこそのディフレントのですね。西村シーズン6ゴール目、首位 F マリノス1点リード。ワンフェイク古賀です。あよくあの状況を、おっと、上島からボール半島横に流してレオセアラー、ミスを逃さず追加点してやったり、 F マリノス先制ゴールからわずか2分後、あっという間にリードが2点になりました。よく狙ってましたよね。はい、左のウイングの選手ですから、まあ、外切りであのセンターバックに向かってるんですけど、少しあのボールがですね、おそらく上島からするとずれたんですが、まあ、向かってくる選手がうまく見えなかったのかなというところもありますし、胸トラップ、水沼来た、水沼が打った、28分追加点、今季絶好調の水沼、なんと上位対決前半で F マリノス3点リード。水沼のあのアクションを見ていくと、投げる前にセアラのことをやっぱり首を少しあの振って確認をしているんですね。はいはい、まあ、これもやっぱりなんか繋がったグループでのアクションだなと思いました。見事な得点ですね。佐々木左足深いところに蹴ります。懸命に細谷競りました。しかし、おっと、うん、落としたマテウス・サビオ、チャンス、細谷、長戸のカバーです。はい、左サイドバックの長戸で難しいピンチをしのぎました。小顔を背負って残したワンタッチの西村のパス、ゴールに向かって水沼コーター、見事な攻めですね。はい、敵陣のやや右側でホームチーム F マリノスがセットプレーを迎えました。左足長戸、外側畑中のヘディング、こぼれたが決まった。後半始まって1分とちょっと、あっという間の追加点、セットプレーからでした。最後決めたのはレオセアラでしょうか。はい、長戸、畑中、レオセアラ、セットプレーでしてやったりです。後半2分、横浜エフマリノス9番レオセアラ選手のゴールでした。
反転ドッジ、キープ森、マテウスサービオ、背後に小山津、キーパーが出る、小山津浮かせた、ナイスキーパー、前に出ました高岡。加藤ワンタッチ、お前見た、小山津、武藤を使った、折り返したよくスライディングしました長戸。加藤も近いところに中川がいたんで下げたところで試合終了の笛です。3連勝同士、首位と4位、注目の上位対決、圧倒しました F マリノス、 4-0 の快勝で今季初の4連勝。